クーラーや腰高窓の敷居、外せない換気扇のほこりなど、高い場所のほこりの掃除は、手が届きにくく大変です。軽い掃除機でも、まして据え置き型の重い掃除機なら、吸引は至難の業です。ホームセンターで手に入る洗濯機の排水ホースの部品を、掃除機のホースの口径に合うようにつなぎ、ホースをつなげて、吸い込み口には、ブラシのヘッドを取り付けます。高い場所や手の届きにくいところでもお掃除できます。